赤伏せせよ赤伏せです。はい、さあ、というわけで、うん、今回ラーメン雷東京本丸店ということで、本丸千代田区丸の内、はあ、一応ね、ということでこちらなんとですね、うん、東京駅の改札の中にあるお店なんですね。改札内に。そうなんです、はあ、昨年8月にオープンをしております。で、私のチャンネルではですね、うん、北松戸の本店、まあ、リニューアル前ですけど、うん、あと松戸駅東口店という、うん、2店舗行ってますので、うん、3回目の雷さんですね、うん、はい、ということで今日メニュー、こちらね、うん、タッチパネル式ですね、うん、雷そば、汁なしそばと、あと多分ね、うん、限定なんじゃないかなっていう雷味噌です。この店舗、いや、これは期間とか店舗とかの限定です、いろいろ、うん、はい。で、今回は汁なしそばの台を選んでおります、うん、こちらにはいろいろついてきますんで、うん、じっくり見ていきましょう。ジャクダン、出ました。汁なしそば大のニンニクマシマシ野菜ちょい増し、野菜をマシマシ券買ってまして、うん、国産のとろ豚に、まあ、右側が油ですね。駅構内のね、飯だと思えんね。はい、うん、この威力、野菜マシマシにしますと、まあ、こういった別の器が来るんですけども、うん、ちょいマシをした上でこれを買っているということ、うん、なるほどね。はい、デポ野菜も入ってます、うんうん、はい。そしてですね、これ油なんですけども、うん、右側にあるのが有料油で、真ん中にデフォ油ありますでしょう。もう十分だけどね、デフォで。あ、そうですか、真ん中ので。まあまあまあ、そしてですね、フライドオニオンや黒胡椒もデフォルトで、まぶしてありますので、攻撃力高めの汁なしとなっているんですね、うん。さらにですよ、注目すべきはこの豚なんですね、うん、国産のあの東京 X という東京 X ブランドを使っております。こちらはね、油の部分が非常にうまみが強いんですね。はい、で、この背脂などの部分の、温度がね、融点が低いんですね。なのですごいとろけやすいんですわ。なるほど、とろとろとした感触が非常におすすめ。科学も学べますね。東京 X の情報がかなり出ましたが、富田ダブルペッパーですね。これ実は雷さん、うんうん、あの富田の系列なんですね。へえ、そうなんですよ。だからいろいろと具材なんかも似てたりもします。なるほど、ね、調味料も富田にもあるやつですね。で、野菜はややくた、これちょい増しの部分だけを今食べてますよ。かなり入ってます。手前にでっけえのがあるもんな。ちょっと映ってるもんな。映ってますね。ちなみにお店に並ぶ前に食券買って、そのまま店員さんに食券渡すんで、うん、コールもその時にすぐ考えておかないといけません、ね、渡す時にね。渡す時に、そう、だからちょいとかマシ野菜とか考えてますね。で、別皿油、うん、ね、普通はここにですね、スープとか生卵を入れてつけ麺風に食べてほしいですが、うん、私は今ダイレクトに食っておりました。なんかすごいね、白米みたいに食ってますよ。これが後々出てきますから、うん、ね、個人的にはつけ麺油、うん、つけ麺風のね、こう野菜と油好きなんでバリバリ食ってます、うん。さあ、ここでマシマシ野菜、こんな感じですね。いやー、すげえ。入ってる器結構ちっちゃいんですよ。あー、なるほど。なんだけど、下の部分まで全部野菜だからね、これ正真正銘マシマシ野菜ですね。さあ、ここでね、こういうライスみたいに、うん、あー、やっぱそうですよね。卓上のね、これ返しがないんで、うん、野菜マシマシ食べるときはこうやってこう自分なりの工夫をしないといけない。なるほどね。はい、さあ、来ました雷さんの麺量、この量ですわ。150、210、300、350、特にするとなんと450、うん、で、美味しいんですね、この麺が、うん、で、最初にですね、さすが富田系列だなという、うんうん、魚介の香りなどが鼻を抜けるんですね。なるほどね。富田といえば、うん、超土濃厚の、うん、魚粉などが入ったつけ麺が人気なんで、うん、で、ちょっとウェーブ帯びてる、うん、麺で、そこにですね、油まとってるんで、うん、多分最初に思いっきりこう混ぜてですね、はいはい、そして提供されているのかなと。美味しそうですね、これは。いや、これは美味しいよ。一発一発ぶん殴られてる感じがするね、口の中が。はい、で、多分、東京 X の油ももう、ぶわーって染み出してるんで、ね、うん、こう野菜があったからこそ食べ進められたと、僕的には。なるほど。中和しつつこう、食べてます。はい、で、わしわし感と同時に、うん、ちょっと入ってるフライドオニオン、これがね、意外と主役級のうまさですよ。汁なしですからね。増すなら増したい、うん、増せるなら、さあ、来ました。おーっと、落雷のごとく電撃投入しましたけども、辛さはね、そこそこなんですが、ドロドロが高いんで、うん、
ニンニクがどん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 お口に入っていくんですね。美味しいですね。あと東京駅内という立地柄なんでね、あんまニンニク入れない人もいるかもしれない。まあ駅構内だもんな。そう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 。だけどこれ入れないと雷本来の美味しさはね引き出せないんで、ね。まあそうね。食べ、食べてないですよ入れてない人は。はい。さあ何か混ぜております。さあここでです。汁なし。そうだそうだ。生卵ですね。でこれ僕のおすすめなんだけど。この生卵には、あの油スープとか何も入れない方がね、ほうなんかいい。なるほど。生卵の味で、若干まとったスープのこの麺でね、食べるのが一番ちょうどいいと思う。まろやかさでね。そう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 。で、卓上にね、まあなんだろう、胡椒などは、まあ、あるので、はいはい、まあそれを、あ、胡椒あったかな。ちょっと調査中、調査中か、調査中か、調査中で、はい、お酢はあるんでね。あ、お酢あるんですね。そうなんです。だから再び濃さが欲しいと思ったらまたこの器から。あ、でもさっきダブルペッパーかけてましたよ。あ、ダブルペッパーありますわ、うん、はい、あの忘れやすいですね今日ね。かわいいラストにそのお酢です。はいはいはい、はい、ここでさらにリセットしていきますね。新幹線でね帰る人、うん、このあと駅弁食べたいですよね多分。うん、なので、そういった時はこうお酢入れたら この後食わないと思うよ。え、うん、これ食った後は八戸行った時、帰り、うん、サバ寿司かなって食べたけど1キロ食って。あ、はい、足りなかったね。いないよ、そんな人。そうですか、リセットできるんでおすすめですよね。マシマシ料理、おっと、90.4。まあ、野菜マシマシにしたらちょっとお弁当はきついかもしれない、うん、ここは、胃袋と調整し合ってくださいね。さあというわけで雷さん、うん、いっちゃいましたね、うん、いや冒頭の中小と若干出すじゃないですか、うんうん、はい、おそらく今後、千代田区丸の内が出ることないんじゃないですか。あ、確かにね、絶対千代田区丸の内にもう二郎系できないでしょ。おそらくね、おそらくね、うん、ただ八重洲っていう東京駅東口は、はい、日本橋に続く方向には二郎系何店舗かできそうというか、ほう、東京ラーメンストリートとかもあって、うん、密集してるんでラーメン屋さんが、うん、もしかしたらありえるかもしれないけど、うん、丸の内はちょっと出ないかな。もう、ね、だから富田さんの系列行ったじゃないですか、うん、はい、富田自体も東京駅にあるんですよ、うん、地下にできたんですよ、だから、まあ、今富田グループがこう推してるんですね。なるほど。東京駅をぐぐぐっと。東京駅から。東京駅から、だから松戸出身の、うまさが東京駅でも味わえる。うん、そして全国へ、うん、電撃の一撃食べてみて。うん、ごちそうさん。はい。Thank you.